6分でわかる高天神城の戦い。2、1577年7月、徳川軍は高天神城を攻撃しました。これに対して勝頼は自ら出陣し、小山城に陣を構えました。家康は掛川城に陣を構えて高天神城と小山城を睨みます。両軍は10月まで睨み合い、撤退しました。当時武田氏は北条氏と同盟を結んでいたため、東の脅威はありませんでした。ですが北の上杉氏とは敵対関係であり、西にばかり目を向けられる状態ではありませんでした。そんな中、日本全国を驚かせるとんでもない出来事が起きます。足利義昭の命令により、武田と上杉が和睦したのです。川中島で5回も戦った大名同士の和睦など、誰が予想できたでしょう。北の脅威が消えた勝頼は西に目を向けやすくなりました。ところがこの状態は長く続きませんでした。1578年3月、上杉謙信が亡くなったからです。